はい、こんにちは、てんぱぱです。今日はキートックさんから販売されている KDS アーケード IA というですね、新しいプロファイルのキーキャップの紹介していきたいと思います。はい、本日はですね、キートックさんから提供いただいた KDS プロファイル、こんな感じの、OEM プロファイルだったりとか、以前に紹介したキートックさんで販売されているモールスコードというキーキャップの KOL プロファイルに似たですね、KDS のアーケード IA というですね、製品のレビューをしていきたいと思います。今日の動画ですね、こちらのキーキャップの開封動画とともに KDS アーケード IA のですね、特徴だったりとか、キーボードに載せた後のデザイン、そして打鍵音打鍵感というところと、感想、そして良い点悪い点という形でですね、このキーキャップのですね、全貌を徹底解説していきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧になっていただければと思います。ちなみに、てんぱぱ TV ではこんな感じで、キーキャップの紹介をですね、定期的に行っていますので、見逃したぜってならないように、ぜひチャンネル登録していただいて、新しい動画が投稿されたらですね、通知来るようにしてもらえればと思います。それでは本編スタートです。それでは早速、開封動画ですね、していきたいと思います。はい。じゃじゃん、こんな感じになっておりまして、3段のですね、キーキャップセットになっているという感じです。1、2、3というこんな感じですね。すいません。キーキャップのプラもついてましたね。はい、こんな感じのキーキャップセットになっているという感じになります。ぜひちょっと一段一段見ていければと思います。まず最初の1段目ですけれども、はい、こんな感じですね。になっているという形で、白に紫がちょっと基調となっている形で、アーケードゲームのようなおそらくコンセプトになってるんじゃないかなと思います。はい、こんな感じでザ・ゲームスタートとかですね、ここになんかこうシューティングガンってかなのやつがついてたりするので、コンセプトとしてはそういうアーケードゲームのような、デザインの統一感となっているという感じです。はい。で、キーキャップのところを見ていただいても、はい、こんな感じで、ちょっと F の文字もですね、面白い形をしているのがわかるかなと思いますので、この辺もゲーム要素が含まれたキーキャップになってるんじゃないかなと思います。で、面白い点としてはですね、はい、このキーキャップ、はい、スペースになりますけども、裏見ていただくと、はい、真っ白なのがわかるかなと思います。ということはですね、これ大サブになってまして、この白の素材にこの色をですね、染み込ませているというような形の作り方になっているという感じです。で、一般的にはこういうようなカラフルなのを作るときって大サブじゃなくてダブルショットという形で素材を重ね合わせることあるんですけれども、多分ここまでですね、なんていうかな、複雑なデザインになってくると、こんな感じで印刷というか素材を染み込ませていくという感じになってます。で、これ5サイズダイサブリメーションという形で5面ですね、一番の上面とあとはこの側面かで、5面がこんな感じで大サブで塗られてるというか、インクが染み込まされた状態になってますので、裏見ていただいた時には真っ白という感じになってて、少しここ見えますかね、少しこう染み込んでるのがわかるかなと思いますので、こんな感じで、プリントされてるという形のキーキャップのデザインであり、プリント技術になっているという感じになっております。で、続いてですね、2段目見ていければと思います。はい、こんな感じのところで、こういう矢印だったりとか、点キーのところ、あとはちょっとした遊び心のあるところですね。ちょっとモンスターかながあるのかなと思います。ネクストレベルみたいなの書いてあったんで、こんな感じのですね、ゲームが好きな方には刺さるようなデザインになってるんじゃないかなと思っております。はい。そして最後の段ですね、見ていければと思いますが、はい、こちらもですね、同じような感じで、シフトが少しバリエーションがありまして、今回このキー数に関しては142ありますので、オーソリニアのようなキーボードの 2U のスペースバーはないんですけども、1.75 とかのシフトのところはあったりするので、その辺の、なんですかね、バリエーションの豊かさというところはあるのかなと思ってます。はい、こんな感じのキーキャップのデザインという感じです。はい、それではですね、ここまでデザイン、開封動画とともに見てこられたので、続いての章では、このキーキャップの特徴というものをしっかりお伝えしていきたいと思います。はい、それではですね、早速ですけれども、今回このキーキャップ、KDS プロファイルのキーキャップのですね、特徴という形で5つお伝えしていければと思います。まず1つ目なんですけれども、先ほどもちょっと言ってますけども、KDS プロファイルという新しいプロファイルがこちらのキーキャップの特徴の1つ目という感じになってます。で、KDS プロファイルは、はい、こんな感じの形状をしておりまして、一番高いところが 11.5mm、一番低いところが 7.2mm と書いてありますので、チェリープロファイル、こちらが9.77mm と 6.18mm になりますので、チェリープロファイルよりは少し高い
キーキャップになってるかなと思ってます。でちなみに似ているとお伝えした OEM プロファイルがですね、大体高いところで 12mm、低いところで 9mm という感じになりますから、高低差という意味では KDS プロファイルの方があるイメージかなと思っていただければいいんじゃないかなと思います。はい、で高さをですね、比べてみればと思うんですけども、右側からかな、左側か、皆さんから見ると左側からすると、左側からチェリー、OEM、そして今度 KDS という形になってまして、見ていただくと分かるんですけども、チェリーがやっぱ一番低いのが分かるかなと思います。なので、チェリーをちょっと外してみて、この2つで見比べてみると、はい、こんな感じになってますので、OEM と先ほども言ったように OEM が 12mm となってて、こっちの KDS の方が 11.5 ぐらいなので、やっぱ OEM の方が若干高めですけども、誤差っちゃ誤差かなという感じですかね。とはいえ、この誤差が大事だったりすると思うので、あれなんですけども、とはいえ、こんな感じの違いがあるという感じですね。で、裏側見ていただくと、はい、先ほどもスペースのところで見ましたけども、はい、台座部になってますので、ここがですね、F のところは上に印刷されているというか、素材が染み込まされているというようなイメージでいていただくといいのかなと思ってますが、これがKDS プロファイルという感じになってます。で、先ほども見ていただいたんですけども、若干ですがくぼみがやっぱりありますので、はい、ちょっともう一回見せますね。はい、OEM プロファイルとも一緒に比べますけど、はい、こんな感じでくぼみがあるかなと思いますので、ここフラットじゃなくて多少のくぼみがあるキーキャップなんだと、プロファイルなんだというところで、指を包み込んでくれますから、そういう点でも打ちやすいキーキャップになるんじゃないかなと思います。はい。続いて2点目というところなんですけども、厚さというところで、お話しできればなと思ってます。実際に F のところをですね、ノギスで測ってみますが、はい、1.4 という数字が出てきました。他のところも念のため測ってみると、例えば次 Y ですかね、測ってみても 1.4 なので、1.4 というふうに考えていただければいいのかなと思ってますので、平均的な厚さかなという感じになっております。続いて3点目なんですけども、5-sided die sublimation ということで、先ほどちょっとお伝えしましたけども、5面消化印刷という形になってまして、先ほどのスペースはすごい特徴的だったのでそうしましたけども、他のところの例えば点キーのところですね、この箇所に関しても裏見ていただくと白になっているのがわかるかなと思います。なのでこの辺に関しては、この5面のところに素材を染み込ませて、色を染み込ませてこれを作っているという形になってますという感じです。続いて4点目ですね。これが PBT 製という形になってまして、はい、でキーキャップのプロスチックの素材には ABS と PBT という2つがありまして、ちょっと見てもらえればと思うんですけども、PBT 製の方が硬くてですね、質感もマットなものになりやすいという感じです。で一方で ABS 製の方がテカリというか光沢感があってツルツルした素材という感じです。なので見ていただくと分かると思うんですけれども、はい、こんな感じでちょっとこっちの F の赤い方が少しテカリが光沢感が見えるかなと思います。一方でこっちの方は何も見えないのが分かるかなと思います。はい、こんな感じでABS と PBT の違いというとそういうところにありますので、そういう点も含めてですね、こっちは PBT 製という感じです。でコトコト音が好きな方というのは基本的に PBT 製選ばれている方が少しですねフィルターがかかったような音になってきやすいという感じで、 ABS の方がどちらかというとそのまま音をですね鳴らせてくれる、キースイッチの音をそのまま透過させてくれるような音合いになっているので、その辺が違いがありますよという点はあるかなというところです。続いて5点目ということで、キー数ということでですね、先ほどもちょっとお伝えしましたけど142のキー数が入っているという形になりまして、で142あれば大体のキーボードに合いますけれども、スペースバーの多様性は先ほども申し上げたようにないので、こんな感じでですね、はい、なので 2U のスペースキーが必要だとかっていう方に関してはちょっとなかなか難しいかなという感じです。なのでオーソリニア使う場合には私もよくやりますけど、こういうところのですね 2U を使ってやる必要があるという感じなので、その辺は少し気をつけていただければと思いますというところです。はい、以上がですねこの KDS アーケード IA のキーキャップの特徴となっていますので、次の章では実際にこのキーキャップ取り付けたデザイン見ていければと思います。はい、それでですね、キーボードにキーキャップ取り付け完了しましたので、デザイン見ていければと思います。はい、こんな感じのですね、本当にザ・ゲームって感じですよね。紫で。アーケードゲーム好きな人とか、こういう世界観好きな人、めちゃくちゃ大好きなんじゃないかなと思いました。結構私も好きでおりますという感じです。で、見ていただいてわかるように、高さ的にはですね、こう見てもわかんないか。先ほどの話もありましたけども、OEM プロファイルは若干低めという感じのキーキャップの高さという感じになっているのと、あと、へこみ具合か。はい。で、へこみ具合なんですけども、これが見やすいかなと思ったんで、ちょっとこういう角度にしてみてましたけども、少しやっぱへこみがあるというか、くぼみがあるので、手を包み込んでくれる、指を包み込んでくれるような形でタイピングすることができるよっていうような感じですね。で、そういえばその、
列ごとの高さはこんな感じになってますので、あんまりこのなんですかね、グイーって高くなるっていうよりは結構ここの部分はですね、そんなに高低差ないよというところは見てもらえればわかるのかなというふうに思います。はい。こんな感じのキーキャップセットになっているという感じです。でこれQK65 というキーボードになってまして、このですねシフトのところの部分がなかったりするキーキャップセットもあったりするんですけど、ここは先ほど言ったように142あるので問題なく早まりますから、そこはご安心いただければと思いますので、こういうようなキーキャップでですね、探されている方にとっては非常にいいんじゃないかなというふうに思います。それではですね、次のチャプターでは実際にこのキーボードに取り付けた状態で音を聞いていってもらえればと思いますので、はい、それではどうぞ。はい、それではですね、ここからはキーボードにキーキャップを取り付けてみての打鍵音、打鍵感というところを比較していければと思ってます。で、今回は2つのキーボードで試せればと思ってまして、こちらが先ほどお見せした QK65 というキーボードになってます。で、こちらの方が、BM40 というですね、オーストリニアの配列のものになってまして、この2つをですね、聞き比べていきたいなと思ってます。で、せっかくなのでというところで、今までは結構このキーボード全体の音を聞いてたんですけども、このスペースとか、シフトとか、その辺のところの音もですね、QK65 および BM40 それぞれで聞いていっていただければなと思いますので、その辺の部分の音も聞いてもらえればなと思います。で、こっちに関しては、アルミのケースに対して PC のですね、ポリカーボネートのスイッチプレートが入ってて、キースイッチに関してはこちらのですね、スワグキーとギアチロンのマエストロスイッチが入っているような形になっております。で、こっちの方に関しては BM40 になるんですけども、ポセイドンというアルミニウムのケースに対してブラスプレート、真鍮のプレートが入っていて、で、キースイッチに関してはネオンホワイトスイッチという、はい、こちらのキースイッチが入っているような形で、この2つをですね、聞いていっていただければと思います。それではどうぞ。
はい、それではいかがだったでしょうか。ここからですね、良い点悪い点、プロ&コンズという話とともに、先ほどの聞いた感想というか、打った感想をお伝えしていければと思います。それではまずはいい点ということで、2つあるかなと思ってまして、まず1点目がですね、この KDS プロファイルというのがですね、程よい高さだなというふうに思ってますので、そういう意味で G プロファイルは低すぎるんだけども、SA プロファイルは高すぎて、音を反響させたいという人にとっては、この KDS プロファイル、OEM プロファイルに似てるという点もありますけれども、非常におすすめだなというふうに思ってますので、その点はですね、そういうような反響音を楽しみつつも、高すぎないキーキャップをお探しという方にとっては、このプロファイルいいんじゃないかなというふうに思いました。続いて2点目なんですけれども、このデザインの世界観というところはですね、刺さる人には刺さるんじゃないかなというふうに思っていて、私自身もこういうゲーム系のもの、キーボードによっては合わせたいというのは思ったりしたので、そういう意味でもこういうような世界観のゲームを表したっていうんですかね、世界観のこのキーキャップのデザインっていうのは非常に好きだなというところがあります。続いてダメな点というところなんですけれども、このですね、キーキャップのキー数ですね、142個しかないので、しかっていう言い方が正しいかわかんないですけども、はい。とはいえ、この例えば、オーソリニアのキーボード、先ほど見ていただいたと思いますけど、こういうような、エンターのところには、どうしても、2U のですね、スペースバーないですので、ちょっと違うところから持ってきたりみたいな形で、しなきゃいけないというところはありますから、そういう意味でも、全てのキーボードのレイアウトに合うかというと、そうではないところはありますので、その辺のところでですね、残念だなというところを思う方はいらっしゃるのかなというふうに思いますので、その辺はダメな点というふうに、入れさせていただいたという感じです。で、ただ、総合的に考えてみると、こちらのキーキャップセットですね、お値段的には7200円ぐらい、7300円とかそれぐらいなので、そういうふうに考えてもコスパはいいんじゃないかなというふうに思ってますし、送料も6ドルで、1000円ぐらいなので、8000円前後で購入できるという点においては、非常にしかも海外にもかかわらずですね、はい、いいんじゃないかなというふうに思ってまして、その点に関して総合力が高いキーキャップかなと思いますし、本当に先ほど言った PBT 性だったりとか、音の部分とか、その辺含めて基本的にはいいと思ってますので、あとはこの世界観のところが、合うかどうかっていうのはもちろんあるとは思いますが、とはいえそこの部分、世界観大好きな方はですね、購入いただいて、使ってみるとですね、すごくいいんじゃないかなというふうに思ってますので、その点含めて、先ほどのいい点悪い点含めてですけれども、検討いただいて、気に入った方はですね、ご購入いただけるといいんじゃないかなというふうに思いましたという感じです。それでは最後にということで、今回の動画面白かった、役に立ったという場合には、ぜひいいねボタンよろしくお願いします。あとはチャンネル登録の方もぜひよろしくお願いします。今後もテンポップ TV ではこんな形で新しいキーキャップの紹介、引き続きやっていきたいと思ってますので、ぜひチャンネル登録していただいて、最新動画チェックいただければと思いますし、こういう企画、こういうキーキャップも紹介してほしいということであれば、コメント欄からぜひお寄せいただければと思います。またですね、過去に開けたキーキャップの紹介に関しては上のところに再生リストを載せておきますので、ぜひチェックいただけると幸いです。それでは本日は最後までご覧になっていただいてありがとうございました。また次の動画でお会いできればと思います。さよなら。